2020年大会東京オリンピックパラリンピックの2年前ということでございますので、どうやって暑さ対策をしていくかが一番今大きな課題となっているわけでございます。江戸から続いているこの打ち水、隣近所で合わせて、同じような時間にやることによって、量を確保する、この打ち水作戦も東京大会で、威力を発揮するのではないだろうかと、このように思うところでございます。